皆さんこんにちは、セサムチャンネルのハムです。本日はこちら、間違えて裏面見しちゃった。こちら仮面ライダーガチャードライドケミートレカーフェイズ3を開けていきたいと思います。前回ウェハース開けたんですけど、今回は通常弾の第3弾ということで、オカルト属性とかエンシェント属性みたいな新しい属性のカードが本格的に登場と。ガッチャードデイブレイクが使ってたようなライドキミトレカも入っているので、まあ、これも楽しみですね。開けていきたいと思います。セスハムチャンネル。はい、じゃあ早速開けていきたいと思います。じゃあ1パック目開けます。せーの、ほい。なんもないと。この辺は前からあったね。お、これがガッチャードデイブレイク用のメカニッカニ。あ、仮面ライダードレッドが使ってるレプリケミーですね。レプリスチームライナー。ダークな感じでかっこいいですね。お、早速来ました。クロスホッパーだけどこれレアだね。レベルナンバー10だけどレアなんだね。はい。こいつは読み方わかんないけど、エンシェント属性が来ました。ケミーのカテゴリーの種類が増えてるから、ちょっと開けてて楽しいですね。レプリ大王に。こいつは？こいつは初見かな？キンキラ、キンキラビーナかな？このザーさんとかのシリーズは太陽系をモチーフにしてるんですかね。なんだろうこれ。ハオーディン？ハオーディンかな？ついになんかオーディンが出てきました。で、大王に。オーディンでいいのかな？のス SR ですね。じゃあ3パック目いきます。ほい、かわいい。ケアリーかな？かわいい。お、ズッキュンパイヤですね。この前のガッチャード見てたら、ズッキュンパイヤ回が結構重要な回だってことに気づいて、ガッチャードすげえなってなりました。語彙力。お、フォークスターのデイブレイク版ですね。デイブレイク版もかっこいいね。次が、オザーさん。アルケミスドライバーユニットの一時がそろそろ来るかな？楽しみですね。おー、ライダーパラレル仮面ライダーエボル。出ました。ナシタでコーヒー提供してるエボルですね。エボルってか、まあ、イスル偽装一ですね。もうなんか当たりが出ちゃった感あるけど、まあ、開けていきましょう。はい。ケアリーかな。なんこれ。新しく出たカードの読み仮名はわかんないっすね。ケルベロスっぽい。弱ケルベロスかな。はい。こちらが、ご機嫌メテオンかな。ご機嫌ですね。で、お、ユニコーンが出ました。リネちゃんが使ってるやつ。で、次がなんか、光ってるぞ。次がこちら。あー、ユニコーンのパラレル。あれ？これ、パラレル2枚出ましたね。ライダーパラレルと普通のパラレル。封入率変わったのかな？なんかあんまりパラレルは箱1ってイメージがあったんですけど。あー、レプリユニコーン。ジャマタのオロチかな。で、おー、クロスホッパー。おー、仮面ライダー王者が出ました。龍騎見てた当時は多分3歳とか4歳ぐらいだったんで、まあ、最近の王者推しとかね、結構感慨深いものがあります。はい、次がこちら。お、さっきのやつと、もう、かぶってきたな。こいつが、ファイヤーマーズかな？やっぱ太陽系ですね。グランドサターンかな？木星ですね。おお、マッハウィールの UR が出ました。いや、 やっぱ UR いいよな。そう、UR は集めてるんでね。これ嬉しいです。はい、じゃあ次が、インフェニックスかな？おお、スケボーズのデイブレイク版。ギガロドンかな？大王に。オーニフェニックスの SR。ワープテラ。銀グリフォン？銀グリフォンかな？
キングと銀がかかってんのかな。サーベライガーかな。ザ3。お、ナインテイル。普通にキュービーですね。オカルト属性のキューだからキュービー。どことなく、ギーツナインっぽいってよりはなんかナルトのキュービーっぽさがあります。次が、はい。ブリザーモスかな。マンモスかな。ブリザンモスかな。あとでちょっと答え合わせしたいと思います。で、メカニカに、スチームライナー。お、テンライナーのレア版。やっぱこういうね、低レアリティの方がガシガシ遊べていいですよね。じゃあ次が、ほい、おー、ダークカブトですね。お、かっこいい。カブトちょっと終盤うろ覚えなんですけど、まあなんかダークカブトがかっこよかったなってのだけ覚えてます。次。よいしょ。ネミネムーン。こいつはあれだね。本編で最初にグリオンがマルガムにしたやつ、こいつじゃなかったっけ。で、ね。なんもないと、ズキュンパイア。お。マッハウィール。お。アクラプターかな。顔がでかい恐竜。次。はい。ダイオーニー、あ、フォークスター、エンジェリード、ユニコン、ブリザーンモスかな。いやー、すぐ開けようと思ったんですけどね。結構ちょっと伸びちゃったと言いますか。お、ライデンチ、悪魔のカリス、ダイオーニの UR。お、仮面ライダーバルバラドの UR が揃いました。嬉しい。今段の UR は4種類かな。なんであと2つですね。よいしょ。最近ユエマとガンプラが忙しくてなかなかこっちに手つけられてなかったですね。クロスホッパー。お、ドライブタイプトライドロンですね。ダークライダーの流れだったのに唐突に最強フォーム来ました。よし、次が、あ、さっきのやつ、かわいい。ヨアキルベロス、ダイオーニ、ベロソル。こいつ面白いね。よくいるお化けの傘のやつなんだけど、すごいなんか、メカっぽく装飾されてて、おもろい。はい、次行きます。はい。ユニコーン。ザ3、お、エボルの通常版ですね。通常版とライダーパラレルが当たりました。エボルのライダーパラレルとかは結構人気あるんじゃないかな。ミニネモン。お、こいつは見たことないぞ。ギガバハム。あ、こいつあれか。リンネちゃんのお父さんが変身した時に使ってたやつですね。おい。お、テンライナーの SR。ってことはあれか。今回も UR もしかしてテンライナーとクロスホッパーなのかな。フェニックス、ワープテラ、テンライナーで、後ろがジャマタのオロチ SR。 結構あらかた出てるかな。しょ、ハウィール。お、こいつ初めてかな。マーキュリンかな。太陽系の惑星がどんどん揃っていってますね。あと2パック。よいしょ。はい、はい、はいと。で、ユニコーンと、おー、オーマジオーが当たりました。仮面ライダーオーマジオーの表記だから、最終回で総合が変身した方のオーマジオーですかね。公式さんがそこまで考えてるかわからんけど。じゃあラストパック。リザンモス。チームライナー、ズキュンパイア、マクラーケン、オカルト属性が出ました。次がダイオーニの SR と。はい、ということで当たり枠こんな感じでした。ライダーレアがダークライダーの中に一人だけタイプトライドロン
最強フォームが混じってるっていうラインナップで、まあ下の方は仮面ライダーバルバラドの変身用カードがウルトラレアで、ユニコーンのパラレルと仮面ライダーエボルのライダーパラレルと。いやでもユニコーンのパラレル嬉しいですね。ホッパーワンと仮面ライダーレジェンドのパラレル持ってるんで、このユニコーンで仮面ライダーの基本フォーム変身用のカードのパラレル3枚目ということで、これかなり嬉しいです。ってことはまあハビールのパラレルとかもあるのかな。そしたらこれもう一箱買ってもいいかもなっていうところで、まあとりあえずね、UR コンプと、まあなるべく光ってるの統一で、まあこれからも集めていきたいと思いますので、また買ったら動画にしていこうかなと思ってます。本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、グッドボタンよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。イオンでクロスホッパー買ってきたので開けていく。中身はカードとクロスホッパー。絶縁シートを抜く。胸にボタンがあるから押してみます。かわいい。結構種類多いか、セリフ。セリフの種類めっちゃ多いな。すごい、なんかピカチュウみたい。これね、声優やってんの福江美里さんって人なんで、ファンの方ぜひ買うといいと思います。ああ、これで一周かな。腕これボールジョイントですね。ボールジョイントで稼働。で、バイザーが、まあ、これより後ろも行くけど、ちょっとあんまりやんない方がいいかもしれない。稼働がこんなとこですかね。ボールジョイントとバイザー。じゃあ早速プラチナガッチャードに変身してみたいと思います。カード傷つくの嫌なんでレア仕様で対応します。こうするとこうテンライナーがやってきて、で、ここ開けますと。で、お、配置が変わってるな。そうすると、クロスホッパーが来て、ここに止めますと。おう。めっちゃ近い、めっちゃ近いけど変身。おお、変身音に福江美里さんの声が入りました。必殺技が。おお。いや、なんかこの、テンライナーに乗っかってる、クロスホッパーがめっちゃ可愛い。